今回は西日本工業大学の隅田千尋です。まずはストレートです。回転数は約 2440rpm となっており、 MLB 平均を上回っています。回転軸は水平成分の傾きが標準的で、ジャイロ成分が少なくなっています。そのためポップ量やシュート変化量が大きい球質です。この日は時速 147km が最速で、常時時速 145km 前後を投げ込んでいました。空振りは多くありませんでしたが、ファールでカウントを稼げていました。また制球面で安定しており、見逃しストライクを多く奪っていました。続いてスプリットです。回転数は約 1530rpm となっており、 MLB 平均近くとなっています。回転軸は水平成分の傾きが大きくなっています。そのためシュート変化しながら落ちる球質です。球速は時速 130km 前半です。変化球の中で一番投球割合が多くなっていました。全体的に低めに制球できており、多くの空振りを奪っていました。また左打者相手にも投げるシーンが見られました。続いてカットボールです。回転数は約 2560rpm となっており、 MLB 平均を上回っています。回転軸はジャイロ回転に近くなっています。そのため横変化量は大きくなく、縦に落ちる球質です。球速は時速 130km 前半です。投球割合は変化球の中でスプリットの次に多くなっていました。空振りは多くありませんが、カウント球としてストライクを奪うケースが見られました。続いてチェンジアップです。回転数は約 1270rpm となっており、 MLB 平均を下回っています。回転軸はサイドスピンに近くなっています。そのためシュート変化しながら大きく落ちる球質です。球速は時速 120km 前後と遅めです。全体的に低めに制球できており、多くの空振りを奪っていました。また左打者相手にも投げるシーンが見られました。
続いてカーブです。回転数は約 2680rpm となっており、 MLB 平均を上回っています。回転軸は水平成分の傾きやジャイロ成分が少なくなっています。そのため縦に大きく落ちる球質です。球速は時速 120km 前後とやや早めです。球数が少なく制球のばらつきが見られますが、空振りを奪うシーンが見られました。続いてクイックシーンです。クイックタイムは 1.3 秒前後と合格レベルです。球速や制球が落ちることはなく、ランナーがいる場面でも通常時と変わらずに投げられていました。続いてリリース比較です。比較は左からストレート、カットボール、スプリット、カーブです。MLB 平均では球種間で約 15cm、ボール2個分ほどばらつきますが、映像を見る限りはボール1個分以内なので問題ないでしょう。続いて投球フォームです。投球フォームについては詳しくないので、映像だけでお楽しみください。ご視聴ありがとうございました。以上のような動画を投稿しておりますので、チャンネル登録していただけると嬉しく思います。